危なかったですね。警察官にそう言われたのは、事故を起こしそうになった次の日だった。私は昨夜、帰り道で急ブレーキを踏んだ。急に横から何かが飛び出してきた気がして。でも、そこには誰もいなかった。疲れてたし、幻覚だったんだと思って、家に帰った。警察官は、ドライブレコーダーを確認したと言った。そしてこう付け加えた。でも、映ってたんです。助手席の窓から、ずっとあなたを見てる女の人が。